ポポルブフ第39章神々の家カウェックのトヒル大家はトヒル神殿でトヒル神を、ニハイブのアビリシュ大家はアビリシュ神殿でアビリシュ神を、アハウキチェのハカウィツ大家はハカウィツ神殿でハカウィツ神を祀っていました。また、トウモロコシの花の家を意味するストハと言われる神殿は、釘の家を意味するカフバハとも言われる大きな神殿でした。ここには、基地とすべての部族に崇められていた石が祀られていました。部族の人たちは最初にトヒル神殿で儀式を行ってからアフポップとアフポップカムハの前にケツァルの羽や貢ぎ物を捧げました。また、首長たちは自分たちに生命と王国が授けられたことを神々に感謝するために何日もの間断食も行いました。彼らは次の方法で断食をしました。180日間断食をし、180日間神々に犠牲を捧げ、香を焚くのでした。その後、今度は260日間断食をし、260日間神々に犠牲を捧げ、香を焚きました。次には340日間断食をし、340日間神々に犠牲を捧げ、香を焚きました。その間、司長たちはサポテとマタサノとホコテの果実を食べるだけで、トウモロコシは一切口にしませんでした。王たちは一日中神殿にこもり、神々に犠牲を捧げ、香を焚き、祈り続けました。ああ、ブラカンよ、天の心、地の心よ。私たちに富と食料を与えたお方よ。私たちに娘たちと息子たちを与えたお方よ。私たちの娘たちと息子たちがあなた方をあがめ、犠牲を捧げる者が幸せになるように導きたまえ。天の心よ、地の心よ、ピソムかかるよ。トヒルよ、アビリシュよ、ハカウィツよ、天球よ、地の面よ、4つの隅よ、4つの主典よ。あなた方の前には光と平和だけがありますように。王たちが自ら苦行を行うことが心の平和や生命、王国に対する代償でした。アフポップカムハ、カレル、アフチック、ウィナックの4人は2人ずつ組になって交代で王となり、部族と基地の人々を治めていったのでした。彼らのこの伝統や慣習はすべて一つの根から発していました。タムーやイロカブ、ラビナル、カクチケル、アフチキナハ、トゥハラハ、ウチャバハなどの部族の人々の伝統も皆同じ一つの根から生じていたのでした。基地の伝統は一つの道から生えてきたのでした。
長とその一族はただ単に国を治めていたわけではありませんでした。彼らが征服したたくさんの部族の人々が宝石や金銀、緑色の羽で作った冠などを捧げるという代償を払ったからです。これらの部族の人々はキチェと戦い敗れたので、このように捧げ物をしなければならなかったのです。このように多くの部族の人々を打ち従えたのは、ククマツ王とコトハ王、そしてキカブ王、カウィシマフ王でした。彼らこそ、キチェの王国をこのような繁栄に導いた人々なのです。